ぶりの釣りですね。大ごとちょっとスピナマイキーでやってみたいな。ウィードがだいぶ消えたんでね、執行風がうまくしかないでしょう。リードか、リードっぽいか。久しぶりのユーマ詰めでホッコっすね。今回チビキャロいきます。結構いい感じやと思う。釣れるんちゃうかな。よし、頼むぞ。一匹頼むぞ。カットテールを具にして、あれなんかめっちゃわちゃわちゃしてる。これトップとかもあるんかな。なんかめっちゃ生えてる。すごっ。これシャットとか巻きゃいいんじゃね。マジでちょっと何頭かやってあかんかったらちょっと巻いてみるか。チビキャロじゃないのかな。マジで釣れそうやってんだよな。シャット行ってみるか。全く当たる気配が。次はブレダンショットですね。100均のシャットテールにブレディつけて、でカットテール、これでどうにか釣れんかな。一匹釣れたらでかいけどな。めっちゃ飛んでるやん、魚さん。次はブレダンからの
普通のダウンショットもありだね。